昼に仮眠を取ることで注力が 54% で認知能力が 34% もアップしてるっていう結果があるのね。15分の仮眠っていうのは夜の 3,4 時間分の睡眠に匹敵するぐらいの効果があるからなんよ。30分寝ちゃったとか1時間寝ちゃったとかってなるのはそれはやめといた方がいいね。ミスターステップアップの通信コース、モチベーションが続かない、正しい勉強法がわからない、そんな君は絶対絶対にミスターステップアップの通信コースに参加してください。モチベーションがアップするラジオが毎日届く、あなただけの勉強計画で、自宅学習でも絶対に折れない環境を作っています。詳細は説明欄をぜひチェックしてください。あなたは絶対合格できる。どうも、岩しおりです。今回は1日中集中力をマックスに保つ、すごい睡眠法について伝えていくよ。今日はね、ちょっといろいろ話したいことが多くって、睡眠ってね、寝てる間だけじゃなくって、寝る前、起きた後とか昼寝の仕方も、その昼寝のね前と後も、そこもすっごい大事で、いやそこをいかに過ごせばいいのかっていうことをね、全部ちょっと教えちゃおうと思うから、これはもう最後まで聞かないと損だし、他では言ってないこともたくさんお話ししていくから、絶対最後まで見るようにしてね。そしたら最初に昼寝の取り方について話していくね。昼寝はね、もうズバリ1日15分取るのがおすすめで、なぜそれをおすすめしているかっていうと、これは南極老人って私の先生から教わったことで、15分の仮眠っていうのは夜の 3,4 時間分の睡眠に匹敵するぐらいの効果があるからなんよ。実際これはもう科学的にも研究されていて、NASA ね、あるじゃん、 NASA の中で睡眠を研究してる NASA-NAPS って機関があって、そこでされてた実験なんだけど、その昼に仮眠を取ることで注意力が 54% で認知能力が 34% もアップしてるっていう結果があるのね。だからこれはもう眠いから寝るっていうか、昼間に1回もあえて15分寝るっていう風にした方がいいぐらい、集中力がこう、朝ずっと勉強してお昼ご飯食べた後にちょっとうとうとする時ってあるやんか、その時にあえて15分寝た方がいいのね。その方が夜まで集中力が持つし、その昼の15分の仮眠って夜の睡眠に影響しないから、だから昼寝ねしたらこう結構夜眠れなくなっちゃうんじゃないのって思う子もいるかもしれないんだけど、そんなことないから、昼はあえて15分仮眠するのがおすすめで、ただ昼寝15分しようと思ったら30分寝ちゃったとか1時間寝ちゃったとかってなるのはそれは やめといた方がいいね。なんでかっていうと、そこまで寝ちゃうとこう深い睡眠に入っちゃうから、深い睡眠に入るとその起きた時に頭がちょっとボーっとしちゃって、すぐに集中モードに戻りにくくなってしまうから、だから昼寝は15分に限ってやっていくのがおすすめで、昼寝てる時はだから座った姿勢でこうやってね、みんな寝るじゃん、これがよくって、やっぱ横になっちゃうともう寝すぎちゃうし、深い睡眠に入ってなかなか起き上がりにくくなっちゃうから、座ったままの姿勢で寝るっていうふうにすると、ある程度いい感じでその交感神経が刺激されるから、起きる時も起きやすいしね。あとはできれば寝る時はそのアイマスクとか、周りが明るい環境だったらね、アイマスクとかしながら寝るといいからね。やっぱ光があるとその眠りを深くするメラトニンっていう物質が分泌されにくくなってしまうから、その光を遮断することで15分のその仮眠の時間を効率よくね、回復するのにね、当ててくれるようになるから、だからそうやって光を遮断するのと、座って寝る、座った姿勢で寝るっていうのが一番おすすめ。じゃあ夜何時間寝たらいいのってみんな思ってると思うんだけど、夜はだいたい6時間ぐらいかな。日本人の平均睡眠時間だいたい7時間半とかやねんけど、やっぱ受験生って7時間半寝ると勉強時間にやっぱ差し支えが出てきたりとか、もうちょっと勉強したいってなるやんか。でも全然6時間で十分睡眠としては OK だから、脳が休まればいいからね。基本その睡眠って 1.5 時間周期なので、その 1.5 時間かける4が6時間だから、だいたい6時間ぐらい取ってもらえると、昼のプラス昼の15分の仮眠でもう十分集中力を1日中保てるからね。そんな感じで睡眠を取ってもらったらいいと思います。でここからがね、南極老人のこう睡眠を生かした勉強法をね、ちょっとお話させてもらおうと思うんやけど、南極老人ってね、受験生の時にどこで一番こう気合入れて勉強してたかって言ったら、その夜寝る前と昼眠たくなってきた時なんよ。でその時にうとうとってしてきて、集中力がなくなってきたなってたら、みんな普通寝るやんか。でみんな普通寝るところで、逆に南極老人ってその逆に英単語を、じゃあもうあと10個覚えよう、
とか本一冊読もうとか、これ今でもされてるんやけどね、眠たくなってきたら逆に本一冊読む、で本一冊読むってやってたらいつの間にか寝る前に本10冊読めるようになってたっていう風にねこの間言ってたけれども、そうやって勉強していったらその全国模試で全教科1位取れるようになっていったりとか、例えばセンター試験、その当時のセンター試験でその数学を問題を15分で解けるようになったり、英語の問題を25分で解けるようになったり、本当にこうすごい本当に受験勉強においてハイレベルな世界に本当に行き着いたんだけどね、そのうとうとうってしてる時の勉強がすごいいいって頭を良くしてくれるっていう風に南区老人は言ってたので、なんでかっていうと、そのうとうとうってしてる時って雑念とかないでしょ、雑念とかないからすごい意識の奥深くであったり記憶の深くに入りやすいので、そういう風に覚えたことって忘れないって、うん、逆に集中できないんじゃないのとか、そんなん やる方が効率悪いやんって思うかもしれないけど、そういう時にやったことが逆にね記憶に残るので、本当に南区老人言ってたのは、そういう時にやったところこそが試験に出るって、うん、そういう経験を何回もしてきたということを言ってました。で、寝る前はそうやって覚えるでしょ、朝起きた時もコツで、その朝起きた時にどういうことを考えるかっていうのがその一日のパフォーマンスであったり自分の気持ちの上がり下がりを決めるのね。で、例えば、ね、よくあるのがさ、朝起きて、あ、今日も一日勉強かみたいな、かったるいなみたいな感じになるやんか、ではなくって逆にかったるいなって朝思ったら一日中そのかったるいなっていう雰囲気が残っちゃうのね。じゃなくって朝起きた時に、明日も今日も一日最高の一日になるぞみたいな、うん、もう絶対今日で一日で偏差値10上げてやるぞみたいな、なんかそういうもうちょっとこうぶっ飛んだ理想というか、今日一日こんな一日にするって、もう今まで自分が生まれてきてからの人生で最高の一日にするっていうような気持ちを持ってその朝を過ごせば、それが自分の意識に入るから、その一日が本当にいい一日になるのね。だから朝起きてかったるいなってなったらさ、逆に眠くならないかな、もう一回布団入りたいなとか、もう起き上がりたくないなって思うかもしれないけど、それって本当に気持ちの切り替え方次第なのね。で、私もその受験生の時っていうのは、その寝る前に必ず枕元に自分のいつもつけてる合格手帳を置くようにしてたので、起きた時にやっぱ起きた瞬間ちょっと体重かったりとか、なんかもうちょっと寝たいなという気持ちがもう正直湧いてくるのね。でもその合格手帳を開いて今日の欄を見るので、あ、昨日あれできてなかったな、もっとこれもありたいな、あ、今日今起きたらこれもできるな時間的にとか思ってたら、だんだんあれもありたいこれもありたいって出てくるから、あ、起きようってなるのね。でその頃にはなんか気だるさとか体のしんどさとか、なんか眠たくてかったるいなみたいな気持ちは本当なくなってるの。不思議なもんでね。だからそういう風に私はその手帳の力というか物の力を借りて朝はこう前向きに過ごせるようになっていったんだけど、それは本当におすすめ。今日一日何しようかな、これもやりたいな、あれもやりたいな、これも終わらせたいなっていう風に思うと、今日一日でこれはやろうっていう人は短期目標に対してはすごい燃えやすいの。なんか1年後にここで合格するぞとか、これ成し遂げるぞとか、こういう人間になるぞとか、そういう長期目標っていうのはちょっとこうイメージが湧きにくいんだけど、今日一日でこれを終わらせるぞっていう風に思うと、人ってすごいこう行動につながりやすいっていうのがあるから、その頭の回転も速くなっていくのね。だから朝はそういう風に過ごしてもらって、こう起きた瞬間に考えることが大事だから、うん、朝起きた瞬間みんなね、みんな誰もが思考は何も入ってない状態なんだけど、そこからあ、学校終わるな、鬱陶しいなってなると、やっぱそれが朝の印象になってしまうから、やっぱ始まりが大事だからね。朝起きた時は、今日も一日最高の一日するぞっていう気持ちで取り組んでもらえたらなと思います。はい、そしたら今回は、すごい睡眠法について伝えていったんだけど、まとめるとね、まず昼寝は15分やっていこうね。で、昼寝の15分は夜には影響しないから、15分昼寝して集中力を最大限にマックスに保っていきながら、夜まで体力が持つようにしていこうっていうことで、あとは夜は6時間睡眠がおすすめってことだね。あとは睡眠を活用した勉強法なんだけど、その寝る前と昼寝の前、そのうとうとしてくる時にこう10分15分勉強するっていうのがすごい賢くなるよっていうことをお伝えしたので、ぜひ実践してやってみてね。で、朝起きた時はプラスな言葉、ポジティブな言葉で自分を鼓舞して、いい始まり方をする、いいスタートを切ることがコツだから、ぜひ全部実践していってもらったら、本当に、受験生ながらにして睡眠マスターになれるから、本当にこれはやっていってね、大学生になっても社会人になっても活用できるから、ぜひみんなやってみてください。ということで、この動画を気に入ってくれたみんなはぜひチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。
で、私個人の LINE アットもやってて、受験生のみんなに応援メッセージを送ってるから、ぜひそっちも登録してみてください。最後にミスターセーパーアップでは新規の通塾生と通信生を募集しています。通塾の場合は無料の入塾説明会、通信の場合は下のページから通信の説明会の動画が載ってるページが見れるようになってるので、ぜひそちらをクリックして動画見てみてください。その動画の中ではすごいね、ヨナタンがむっちゃ熱く語ってるから、見るだけでもモチベーションがねもうぐんと上がって、あ、受験俺も頑張ろうってなるような動画になってるから、これはね本当に時間とって見る価値がある動画になってます。なのでぜひぜひ、見てみてください。ということで、あなたは絶対合格できる、みんなで合格、岩瀬織でした。バイバーイ。